なという予想もあります。右中間方向ライト方向の打球です。下がって入りました。好調堂林、2試合連続アーチ、第8号ツーランホームランです。さらに突き放したカープ、堂林がライトスタンドへ持っていきました。第8号のツーランで4対0です。今永1回に4失点、現在出ると思いますけどね。レフトへ今度上がった打球です。また下がっていく、フェンスについている、フェンスについている、これも入った。なんとなんと2打席連続ホームランです。堂林翔太第9号、追加点はカープ4回5対0です。今日は第8号第9号、1人で3打点を今日挙げています。